悲しみの向こう、片柳宏。5月13日。心の力。これを思い出せば元気になれるというものをいくつか準備しておきましょう。可愛らしい動物の仕草、お気に入りの花壇、楽しかった子供の頃の記憶など何でも構いません。思い出してにっこりできるもの、それが心の力になるのです。